どうもカズです。今日はですね、コッペンの整備動画になります。We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. はい、最近暖かくなりましたね。今日はですね、整備動画という、ただのバッテリー交換ですね。定番のバッテリー交換かオイル交換ですね。はい、で今のバッテリーはですね、もうちょっとで4年になるんですよ。で寒い時期にちょっと微妙だったんですよ。結構ね、寒い時期に、バッテリー上がりで、止まっちゃうので早めに購入したんですよ、その新品のバッテリーで。一応ね、ジャンプスタッタとかを持ってるんですよ。でこれはネットで2800円ほどでしたかな。で、一応かかるんですけれども、微妙なところですね。その電圧はほとんどない状態だと多分使えないと思うんですよ。ある程度電圧ないと使えないです。でもともとモバイルバッテリーを欲しかったんで、2800円だと、こっち選んだんですよ。今回交換するバッテリーはですね、パナソニックのサクラですね。今ついてるバッテリーと一緒になります。で、ちょっとね、バッテリー交換は、定番のバッテリー交換、簡単に交換できるやつなので、ちょっとね、こっちのバッテリーのいろいろちょっと語りたいと思います。このバッテリーですね、ヤフーショッピングで、アットマックさんというところで購入したんですが、今回これ3回目なんですよ。で、ちょっとね、この梱包の工夫をちょっと紹介したいんですよ。ちゃんと持つとかあるんですよ。普通はね、こう持たないといけないんですが、ちゃんとこうなってるんですよ。1回目は至って普通の梱包だったんですが、今回こうなったんですよ。で、倒れにくくなってるんですよ。皆さんは、ネットで、荷物で商品とか注文する際に、プチって簡単に自宅に届くんですが、おそらくね、トラックを4、5回乗り継いで自宅まで届いてるんですよ。テレビのニュースとかで、時々見かけるんですが、荷物はコンベヤーに流れて仕分けて、シーンですね、あれを4、5回繰り返して自宅まで届いてるんですよ。3回ぐらいコンベヤーに流して、で数キロぐらいコンベヤーに流れてるんですよ。で自宅に届いて、で今回紹介したのは倒れにくい、扱いやすいようになってるんですよ。